今から、発表といいますか、お話ししていただくんですが、いくつか注意点としまして、注意点といいますか、これの使い方といいますか、ね、一度、吉田さんの方で、英語の実践の学習方法を、お話ししていただきます。で、またその後に、吉田さんへ質問をいくつかいただいてますので、その質問に答えていただいたり、下の方ですね、チャットの方、ございますので、チャットにて、吉田さんに聞きたいこととか、英語で悩んでることとか、そういったことをね、増田宛てまで送っていただけたら、それを読み上げて、吉田さんに聞いていきたいと思いますので、うまくね、このチャット機能を有効に使っていただいて、勉強の方をしていただきたいと思います。では、吉田さんの方から、実際、スライドを使ってお話していただきますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、そしたら、早速ですけども、始めさせていただきます。今日はですね、日本でできる実践英語勉強法ということで、ワーホリ経験者の僕から初心者向けの英語の勉強についてご紹介したいなと思います。はい、よろしくお願いいたします。まず簡単に僕の方の自己紹介をさせていただきます。2010年、ちょうど10年前なんですけども、20歳の時に初めて海外旅行にイタリアに行きました。で、この時はもう完全にツアーで行きまして、英語も何もできない状態でイタリアに行って、海外旅行の素晴らしさとか、ヨーロッパの素敵な街並みについて、すごい感動したのを今でも覚えています。そして、2012年から理学療法士として、回復期病院の方で勤務させていただきました。こちらでは特に英語を使うとかそういうことはしてなかったんですけれども、ずっと英語を喋りたいなとか勉強したいなっていうのは思っていました。で、そこでちょっと踏ん切りをつけて、2014年からオーストラリアの方にワーキングホリデーに行きました。これはちょうど1年間ぐらい行ったんですけども、現地で語学学校に3ヶ月ほど行ってから、アルバイトでマッサージとか寿司屋さんとかで働いて、現地の人と一緒に働いて、英語を喋る方もですね、身につけることができました。で、ちょうど1年経って帰ってきた後に、整形外科のクリニックにまた理学療法士として就職しまして、そこでは何人か英語を喋る患者さんも来ておられましたので、その時には僕が担当させていただきました。あとはたまに電話の対応などもあったので、その時は僕が道案内とかそういうことを担当させてもらいました。で、去年なんですけども、ちょっと病院見学行ってみたいなと思いまして、ふと思いまして、オーストラリアに再度4年ぶりに行きまして、あと北欧の病院の方も行ったんですけども、病院の訪問と見学を行ってきました。ちょっと訪問見学っていうとアポを取ったりすることが多いかなと思うんですけど、何のアポもなく、ただ突撃して英語を喋りながら、理学療法室の方を見学させていただきました。幸いに皆さん海外の理学療法士の方もすごい優しい方で、フィンランドの方とは Facebook なんかも交換して仲良くさせてもらいました。で、その後、スペインの方にですね、これもワーキングホリデービザを使いまして行きました。こちらは勉強というよりかはちょっとヨーロッパの各地をたくさん回りたいなということで行ったんですけども、スペインを20都市ぐらい回って、あとはヨーロッパを回って、で、帰ってきました。はい。で、一応、旅で誰でも健康に長生きができるんじゃないかなということをモットーにして、今活動を行っています。で、英語を勉強して変わったこと、自分自身変わったことということをまず最初に皆さんにお伝えしたいかなと思うんですけども、これはもう一つだけなんですが、迷ったらやるっていうことですね。僕自身昔はすごい漠然とした不安っていうことだけで躊躇してやめてしまうことが多かったんですね。英語に関しても高校生の時とかもすごい留学とかしたかったんですけど、なんとなく不安でやめていました。ただそれがどうしても諦めきれずに一歩を踏み出したんですけども、その一歩を踏み出すっていうことで得られるものがたくさんあったんですね。そのこと、その多さに気づくことができました。で、英語を勉強するっていうことだったり、ワーホリに行ったり、一人旅ができたり、
あとはワーホリ中にボランティアの方もさせてもらいまして、現地の子どもに日本語を教えたりとか、書道を教えたりとか、日本の歌を教えたりとかもしました。で、下の写真はちょっと去年行ったデンマークの病院の写真になってます。で、右の方はフィンランドの理学療法士さんと一緒に公園に行ってちょっとお話をしてお散歩をしたという写真です。はい。で、英語が喋れる人になってよかったなと思ったことを3つお伝えしたいかなと思います。まず1つ目なんですけども、たくさんの外国人の友達ができます。はい。これはまあ学校に行ったっていうのもあるんですけども、オーストラリアには語学学校がたくさんあって、同じように英語を勉強しに来ている日本人ももちろんですけども、ヨーロッパの人だったり南米のブラジルの人だったり、たくさんの友人を作ることができました。で、2番目に世界中で自由な旅ができるってことなんですけども、もともと旅も好きだったので、英語を喋るようになってからさらにこう自由な旅、一人旅が多いんですが、一人旅をすることができました。民泊などを使ったりして現地の人とお話をしながらコミュニケーションをとって、本当に自由気ままな旅ができるようになったと思っています。で、3つ目なんですけれども、海外で生活するっていうことを経験しましたので、その時に現地の人とたくさん働いて英語でコミュニケーションをとることで、自分自身どこでも生きていけるんじゃないかなっていう自信がつきました。この自信っていうのが一番大きかったかなと思います。で、ここから英語学習について詳しくお話ししていきたいと思うんですけども、英語学習で誰でも抱える4つの不安ということで、僕自身が勉強を始める前に抱えた不安でもあるんですけども、皆さんもこういう不安を抱えているんではないでしょうか。まず1つ目、文法は必要なのかということですね。中学校とか高校で勉強はされてきたと思うんですけども、もう一回復習した方がいいのかということ。あと、2番目にリスニングですね。リスニングの勉強方法っていうのを具体的に教えてもらうってことはなかったと思うので、その方不安とか、あとは3つ目、会話、英会話できないのにいきなり海外に行って大丈夫なのかっていうことなんですけど、これはまあちょっと先に結論言っちゃうと、まあ、大丈夫か大丈夫でないかで言ったら大丈夫です。で、僕自身は最初ハンバーガーすら頼めない状況でオーストラリアに行ってちょっと苦労したこともあったので、それは大丈夫です。で、いつ勉強したらいいのかっていう4つ目なんですけども、これもすごいたくさん質問いただくんですけども、まあ、簡単に言うと、まず自分の自己管理というか時間のスケジュール管理をしてみることが大切かなと思います。これについてはまた最後に詳しくお話できたらなと思っています。で、僕自身が実践した3つの分野の英語の勉強法っていうことなんですけども、1つ目が文法編、2つ目がリスニング編、3つ目が会話編となっています。で、文法に関しては、まあ、1冊だけ本当にひたすらやりました。自分自身でこうゴールとかを設定して文法書を繰り返し繰り返しやりました。で、リスニング編なんですけども、英語の発音のリズムっていうのは日本語とは違うっていうふうに言われていて、僕自身もちゃんと勉強するまで知らなかったんですけども、本当に耳を鳴らす必要っていうのはすごいあるですね。で、その耳の鳴らし方なんですけども、ひたすら本当聞くっていうことが大事です。で、最近は無料の教材っていうのもたくさん巷に溢れているので、スマホ一つで何でもできるかなとは思っています。で、会話編ですけども、これはもうひたすら真似して、声に実際に出すっていうことが大事かなというふうに思います。これら3つの分野について、それぞれ詳しく今から説明していきたいかなというふうに思います。はい。で、まず文法編なんですけど、文法はやろうということで、まあ、文法は本当知っておいて損はないかなと思います。もちろん中学レベルからで OK なので、まず復習ですね。中学の時にやっていたと思うので、復習がてら中学レベルから始めてみてください。で、これはもう個人的なあれなんですけど、知ってる方が本当にかっこいいです。実際僕も勉強していて、その勉強したことを使って現地の人とかと喋ると、すごい、あ、英語上手ですねっていうふうに言われたりとか、まあ、見てる側からしても文法を勉強している人としてない人では明らかに喋り方が違うかなというふうに僕は感じました。はい、で、次、文法書なんですけど、先ほどもちょっと言いましたが、一冊しっかりやりましょう。で、
お気に入りの参考書っていうのをぜひ見つけていただきたいかなと思います。本屋さんとかに行ったら本当英語に関してはたくさんの文法書が並んでいるので、いろいろ見てみて自分自身にあって勉強して続けやすそうなものを見つけてみてください。はい、で最後に何度もやるっていうことですね。繰り返しやって自分なりのゴールっていうのを少しずつ高めていってあげて、クリアしていってもらえたらなというふうに思います。ここからおすすめの文法書についてご紹介したいかなと思います。まず最初にご紹介するなんですけども、この赤い色の本なんですが、エッセンシャルグラマーインユースという本で、通称赤本というふうに呼んでいます。でこれも僕も知り合いの人に教えてもらったんですけども、結構ワーホリとか留学できてる人で使ってる方は多いかなという印象でした。ケンブリッジってところが出しているんですけども、この本のデメリットとしては、ちょっとオールイングリッシュなんですね。全部英語で書かれているので、少し英語に対して苦手意識なんかはある人っていうのは、若干取り掛かりにくいかなっていうことと、ちょっと値段が高い、4000弱ということで、それだけしっかりした本ではあるんですけども、そこがデメリットが。ただ、中学レベルから本当に一から復習できる本で、すごい簡単な初歩の初歩から勉強し直すことができます。で、Amazon でも購入することが可能です。あとは、見開きで1ユニット完結って書いてあるんですけども、もう1ユニットこう左に、文法の説明があって、右側に、問題があるという形で、その問題を、文法を勉強して、その場で勉強、問題を解いていくっていうふうに、すごい見やすい作りになっているかなと思います。で、この本の実践したおすすめの使い方をご紹介したいんですけど、まず1日1ユニットというふうに決めていただいて取り組んでいただけたらなと思います。いきなり3つも4つもってなるとちょっと続けにくいかなと思うので、1ユニットまずやってみてください。で、先ほどもちょっと言ったんですけども、左側に、文法の説明があって、右側に問題があるので、その問題の数を数えていただいて、何パーセント正解したかなっていうのを、ぜひ数字で記録してほしいかなと思います。で、目標設定を、例えば 50% とか 60% に設定していただいて、それを超えるまで何回もやり続けると、何週も何週も同じ本をやっていただけたらなと思います。で、目標を超えなかった単元っていうのは、本当達成するまでやり続けるんで、ちょっと大変なんですけども、達成した時の本当、達成感っていうのはすごいので、ぜひやっていただけたらなと思います。はい、で、この本にはちょっとさらに高いレベルのものがありまして、同じくイングリッシュグラマーインユースの青本っていう本なんですけども、こちらは高校から大学受験レベルでちょっと難しいです。ただ、赤本の内容も含まれているので、赤本を一通り終えてもうちょっとやりたいなっていう方にとってはすごくやりやすい、取り組みやすい本かなと思います。で、赤本よりもちょっと分厚いというか、内容もすごい多くて、あとワーホリ中とか留学中に僕はずっと使ってましたし、皆さんもずっと使っていただけるかなと思います。で、この本をやって思ったのは、日常で使う英語っていうのはほとんどこれで網羅できるかなと、文法に関しては網羅できるかなと思っています。僕自身これを3週ほどしてですね、確か 70% か 80% ぐらいに設定して、それを超えるまでずっとやってました。1日1ユニットとか、まあ暇な時は2ユニットとかやったりしてました。で、最近なんですけど、これちょっと新しいのが出たみたいで、第5番っていうのが出たらしいので、また今度僕も見てみたいかなとは思っています。続いて、リスニング編なんですけども、リスニングに必要な要素3つということで、1つずつご紹介していきたいと思います。で、1つ目、まず何度も聞くっていうことですね。英語と日本語では本当に音のリズムが違うので、慣れていく必要があるので、何度も聞くっていうのが大事です。で、2つ目が好きなものを聞くと。で、映画とかラジオなんかを使っていただいて、ぜひ楽しく聞き続けられるものっていうのを見つけてほしいかなと思います。で、最後が
どこでもできる環境づくりっていうのをぜひしていただきたいなと思います。最近はもうスマホ一つで無料でできるものがたくさんありますので、いろいろ情報を得て、たくさん試してみて、自分に合うのを作ってみてもらえたらなと思います。で、実際に僕が使った無料でできる教材なんですけども、今日は3つご紹介したいかなと思います。1つ目がポッドキャスト。で、2つ目が NHK の語学アプリ。で、3つ目がテッドですね。皆さんの中にも使われている方もおられると思いますけれども、これらの3つについて1つずつご紹介したいと思います。はい、1つ目、ポッドキャストなんですが、これは iPhone とか最初からアプリで入ってます。で、好きな番組を自分で選ぶことができて、検索窓のとこに英語とかイングリッシュとか適当に入れてもらったらいろんな番組があります。そこから自分で登録して好きな時に聞けると。で、昔の放送とかも聞くことができるので、本当にいくらでもある番組がいくらでもあるっていう感じでいつでもどこでも聞けるのが特徴的かなと思います。で、僕のおすすめとしては、NHK とか BBC ニュースっていうのがおすすめかなと思います。NHK ニュースのいいところっていうのは、知っているニュースを、実際に知っているニュースを英語で聞いてみると、内容を知った上で、英語ではどう言ってるのかなっていうことを、単語を拾いながら聞くことができるので、非常にいいかなと思ってやっていました。で、最初は本当聞き流しで OK です。例えば、ご飯食べてるときとか、ラジオ感覚でスマホから流してもらったりとかしたら、耳も慣れてくるかなと思います。で続いて NHK の語学アプリなんですけれども、これ本当に便利で、NHK ラジオの語学番組を携帯のスマホとかで聞けるアプリなんですけれども、無料です、はい。で、最初に自分のお気に入りっていうものを登録していただいて、この右の写真のようにちょっとチェック入れていただいてですね、毎日聞くことができます。で、これは、毎日聞いて習慣化しやすい一つのアプリかなとは思っていまして、お勧めしたいかなと思います。で、ちょっとデメリットを挙げると、実際に放送されている週の1週間後に配信されるので、そこがちょっとデメリットかなと。あとは1週間経ってしまうと、同じものは聞けないっていうことがデメリットかなと思います。この語学アプリ、一応英語だけじゃなくて、例えばスペイン語とか、ロシア語とか他にもたくさんあって番組がつらつらと並んでいるのでぜひ一度見てみてもらえたらなと思います、はい、次はテッドなんですけどもこれ結構有名なので知ってる方も多いかなと思うんですけども英語のプレゼンテーションの番組ですね実際にこうネイティブの人もネイティブ以外の人も喋っているプレゼンテーションですごいいろいろな分野医療ももちろんですし最近ではコロナとかそういう話も、プレゼンテーション的に、式にみんな、説明してもらえてます。で、これはアプリもあるんですけども、YouTube とかでも見ることができて、日本語の字幕とかもつけたりできるので非常に便利かなと思います。慣れてきたら英語の字幕をつけたりすることも可能ですし、あとはネイティブ以外の人の英語の発音とかを聞いて、あ、これぐらいの英語でも全然通じるんだなっていうのもわかる。っていうのがすごいいいかなとは思います。で、最後、会話編なんですけども、会話っていうのは本当言葉に出す練習は一番英語をしゃべれる人になる上ではすごい大事かなと、もちろんそうなんですけども、でなかなか日本にいると会話する機会っていうのは本当にないんですね。実際こう僕も行く前にすごい会話をどうしようかなっていうのを一番悩んで、勉強の仕方とかいろいろ調べたんですけども、なかなか口に出す機会がないと。で、今日はちょっと一つだけ、勉強の仕方として、シャドーイングっていうのをご紹介したいなと思います。シャドーイングっていうのは自宅で一人でできる会話の練習方法なんですけども、このシャドーイングについてちょっとご紹介したいと思います。はい、シャドーイングに関してなんですが、ニュースとか、映画の英語をその場で聞いて真似して喋るだけのシンプルな練習方法です。で、これに関しては一人でもできるので、逆に誰か横にいたりするとちょっと恥ずかしいかなと思うので、一人でやっていただけたらと思います。映画の字幕とかを見ながら、
始めていただけると分かりやすいかなと思います。字幕に字幕を追って自分で英語を発音してみるっていうのが始めやすいかなと思います。でおすすめの教材なんですけども、僕はディズニーの映画を割と好きで見ていました。でディズニー映画のいいところっていうのは子供向けの英語で本当に分かりやすいんですね。僕はピノキオとかアラジンとかそういうのを見てましたけども、本当に分かりやすくて聞き取りやすい英語が多いかなと。で字幕なんか出してもらえればすごい取っかかりやすいです。はい、で最近ではネットフリックス、まあ、これちょっと有料になっちゃうんですけども、番組の種類も豊富ですし、自分のお気に入りっていうのを見つけやすいなと思います。でこっちの字幕出せるので、それで勉強しやすいかなというふうに思います。で、まあ、やり方なんですけど、同じものを本当何度も見ていただいて、知らない単語なんかを抜き出してみてもらったらいいかなと思います。まあ、時間ちょっとにかかるんですけども、時間余裕ある人はこういうこともやっていただけたらなと思います。僕自身ハリーポッターの映画も見てたんですけども、その映画を同じやつ3回ぐらい見て知らない単語をたくさん抜き出して勉強してました。特にハリーポッターみたいなちょっとこうファンタジーの映画なんかだと、そういうファンタジー映画にしか使われないような英単語とかたくさん出てくるので、日常会話がちょっと離れますけども、知らない単語を知れるっていう意味ではすごい良かったかなというふうに思っています。はい。で、まとめなんですけども、文法、リスニング、英会話の勉強をしていて損はないっていうことなんですが、まあ、逆にやっとかないと損することすごい多いです。で、最初にもちょっと言いましたけども、文法を知った上で喋れると本当にかっこいいですし、現地のネイティブの人からも結構褒められたりするので、すごい自信がつきます。で楽しく続けられるものっていうのを見つけていただきたいかなと思います。本当、今、英語の勉強全くゼロっていう方も多いかと思うんですけども、1日5分からちょっとずつ始めれるような習慣化する工夫っていうのが大事かなと思います。まあ、その習慣化するためにはやっぱり楽しく続けられるものが大事かなというふうに思ってまして、そういうものを見つけてください。はい。で、3番目、いつやるかってことなんですけど、これは一日の時間管理っていうのをまず始めて、一番最初にやってほしいかなと思います。僕がやったのは、こう、平日とか休日別に分けて、その一日の流れっていうのを簡単に紙とかメモ帳に書き出してみてもらえたらなと思います。で、その中で、どっかこう空いてる時間ないかな、一日ね、5分の時間を取れないっていう人はいないとは思うので、その5分っていうのをどっか見つけて、始めていただけたらと思います。で、その習慣化がすごい勉強、語学勉強には大事なんですけども、習慣化っていうことに関してはもう、これからまた今後お話できたらなというふうには思っています。はい。で、勉強して確実に成長を実感できるっていうのが語学かなというふうに僕は思っています。誰でも本当に最初は喋れないんですけども、僕もそうでしたし、ハンバーガー頼めなかったんで、本当にそれはみんな一緒なので、スタート地点一緒なので、ぜひその最初の一歩、スタートの一歩っていうのを踏み出してほしいかなと思います。で、勉強量に比例して、本当に成長を実感できるっていうのは語学かなと思います。実際僕もこう、現地に行って勉強して、ちょっとずつなんとなくこう喋れるようになってきたかなと、喋れる自信がついてくるので、最初の一歩からだんだん比例して、成長を本当に実感していくことができます。で、まあ、これは僕が英語を喋れる人になって、本当に楽しかった、人生楽しくなったので、ぜひ皆さんにもその楽しさっていうのを、体験してほしいかなと思います。別にこう、留学ね、したい人は、ぜひ行ってほしいかなと思いますし、まあ、英語、とりあえず勉強を始めたいっていう方の助けになればいいかなというふうに思っています。で、ツイッターなんかもまたやってますので、DM とか、どんどん質問していただいていいので、お待ちしてます。はい、以上で、こう、プレゼンテーションは終わりにしたいかなというふうに思います。はい、ありがとうございました、吉田さん。ではですね、まあ、いくつかね、質問したい方は、チャットの方に
またご連絡ください。で、いくつか質問に関しては受け付けて、もうすでに受け付けているもの等、または、そうですね、いろいろちょっと吉田さんに聞いてみたいことなどを、ちょっと今からお話ししていただきたいと思います。で、まあ、今回ですね、学生の方とかも結構参加されてます。で、本当に学生でも、2回生とか、結構本当に高校を卒業して、まあ、1年、2年経った後ぐらいの方とかもいらっしゃるんですけど、結構皆さんの話を聞いてると、英語が全くできませんであったりとか、はい、私は英語はできませんっていうコメントが多いんですが、そういったら、やっぱ一歩を踏み出すっていうのが、こう難しいって感じてるみたいなんですが、はい、そこの難しいと感じる原因とか、はい、この一歩を踏み出すにはこんなアドバイスがあるよっていうのがあればもし教えていただければ。そうですね、やっぱりこう苦手意識って最初にできちゃうとすごい、まあ、いつまでも引きずってしまうというか、まあ大人になっても僕の周りにもたくさんいますけども、英語喋れていいねって言いながらやっぱり私には無理だよねっていう人多いんですけども、何がいいかって難しいんですけど、まあ映画とか好きな方は映画でもいいし、本当にまず触れるっていうことじゃないかなというふうには思ってます。英語に触れる機会日本にいたら本当ないので、まあ、困ることがないので、うん、日本語だけで生活できちゃうんですけど、そうですね、まあ今日すぐ始めるのと本当アプリ取ってみるとか、今日紹介したのでいいのでやって、でまあ、聞いてみると、もう基礎英語1でいいので聞いて、意外といけんじゃねっていう感覚を持ってもらえたらなと思います。はい、実際吉田さんはこう、うん、いつ英語私はできるって思ったんですか？思った瞬間ですか？はい、まあ、嫌いではなかったっていうのは大きかったと思うんですけども、実際行ってから本当困ることばっかりで、スーパーでもおばあちゃんに助けてもらったりとか、結構英語できないことが多かったんですけど、まあ、やっぱ半年ぐらいですかね、学校終わって3ヶ月終わってちょっと仕事しだして、やっぱ喋る量に比例するかなというふうに思いましたね。英語が喋れることだけに関しては、うんうん、半年以降はまあ、あんまそんなにあれですけど、うん、はい、まさにね、今チャットで連絡あったのが、まあ、語学学校行かれて3ヶ月間、はい、ワーホリ1年行かれた後、まあ、テレビやラジオ、はい、で映画とかをこう聞いてる中で、はい、1回のリスニングで理解できるようになったなと、あ、言ってることが分かるよってなったのは、はい、どれぐらい経ってからなんですか？なったのですか、うんうん、そのいつっていうのはちょっと難しいかもしれないんですけど、うん、実際その映画とかを見たときに、うん、あ、単語、もちろん 100% はね、絶対無理なんですけど、うん、まあ7割ぐらい、6、7割分かれば結構内容って理解できるんですよ。うんうんうん、それだけで言ったら、本当に繰り返しやるだけなんで、まあ3ヶ月から半年あれば、うんうんうん、まあ、もちろん現地に行ったっていうのもありますけど、はい、いけるのかなというふうには思ってますね。うん、もちろん勉強してない人は全然あれだったんですけど、現地でも、はい、やっぱ遊んでるだけのやつもいたんで、はいはい、まあ、そういう人と関わらないっても大事ですけど、なんかこう私はまあ今タイにいますが、はい、外国の人どっちかというと、なんか少し喋れると私はできるって言ったりしません？そうですね、まあ、日本人でもそうですね。ただ、はい、僕行ったのオーストラリアだったんで、こうネイティブがやっぱりいるので、はい、なんとなくこう喋れない人には喋れない人なりの会話をしているなっていうので、うんうんうん、すごい見て感じたんですよ。それすごい損だと思うんですよね、うんうん、実際自分が文法しててその通り喋ってみたら、うん、結構もっと高度な英語を、まあ、教えてもらってか勝手に喋ってくれるんで、うんうん、こっちがやっぱ出していかないと相手が合わせてくれる感じになっちゃうので、うんうん、低レベルのままになっちゃうかなというふうに思いますね。うんうん、タイの話であれなんですけど、タイ人が結構英語喋れるよって言うんですね。はいはい。アセスとかで、私は英語喋れます。で、聞いたら何喋れるんですかって言って、Can you speak English みたいなことを言うと、はい。
はい、イエス、イエスも言わずに、あの、の、んみたいな感じです。本当に喋れるか喋れないかだけの二択にしたら喋れるっていう、うん、ある意味自信があるのも大事かなと思うんですよね。で、そうなんですよ。自分の自己紹介ぐらいは結構できると思うんで、うん、日本人でも。ただ喋らない。喋って喋って本当自信つけていったっていう感じですね。あ、だからやっぱり喋らないとそこのステップ踏めないってことですね。まず。そうですね。もちろんその文法やってっていうのはありますけど、やって、まあアウトプットですよね。口から出して、うん、はいはい、で相手の反応を見て、うん、あ、通じてるなとか、あの言い方まずかったかなとか、うんうん、ってことが結構わかるので、うん、喋るの大事かなというふうに思いますね。まあ最初はもちろん一人で恥ずかしいので、うん、さっき言ったシャドーイングなんかしてもらったらいいかと思いますけども、うん、まあできれば対面で喋る練習っていうのが非常に大事かなと思ってます。うん、はい。なんかこう、英語をもっと勉強したいなとか、うん、もっとできるようになりたいなと思うときってあります？その、ありますね。はい、学習している中でも、まあ、語学学校の前とかでも。ありますあります。そうです。今でも結構あるんですよ。はい。っていうのはやっぱりちょっと超えれそうかなっていう壁、うん、そんな高くないけど、あ、これぐらいいけんじゃないとか、例えば、うん、旅行とか行った時なんかに自分で通じた部分と通じなかった部分があって、うん、あ、じゃあこの通じなかった部分目指してもうちょっと勉強してみようかなっていうことが分かるので、うん、喋ってみて分かるっていうことなんですよね。うん、うん、まずやっぱり やってみるところが結構大きい。そうですね、本当最初の一歩なの で、はいはい、で絶対大丈夫なんで。そうですね。まあ、ちょっと無責任になっちゃうかもしれないけど。私もあの一概に喋れないんですけど、はい、あの北マリアナ諸島って言ってサイパン、はい、代表のトレーナーとかもちょっとたまにやってまして、うん、はい、サイパンってあの英語なんですね、公用語は。うん、あ、そうなんですね。で、そこに着いたらあの英語で喋らないといけなくなっちゃうので、はい、そういう追い込み方もあるんですけど、そうですね、あえて飛び込むっていうのは、僕自身もそのオーストラリアに掘り行って、はい、飛び込んだんで、はいはいはい、まあ、ハンバーガー頼めなかったですけど、うん、飛び込む、まあ、勇気、なかなかね、最初、僕もなかったんで、あれですけど。まあ、ちょっとずつですかね。ね、まあ、ワーホリーもそうですし、まあ、僕みたいに、なんか、そういうところに行ってしまうっていうのも、なかなかこう、うん、ハードル的には高い人からしたら、日常の中でできる飛び込み方って何だと思います？本当に、無料でできることをひたすら試すっていうことかなと思いますね。うん。まあ、僕、実はこう、行く前に、よく宣伝しているスピードなんちゃらってやつを、聞いてたんですよ。あれはお金払って聞いてたんですけど、はい、結構高いんですよね。まあ、ただその、もちろん CD の聞き流しして、英会話するオプションがついてたんですよ。うん、でそれで行く前にちょっと喋る機会ができたので、あ、意外と通じるなっていうのを思ったところはありましたね。うんうん、ただまあやっぱりそれ高い、学生さんとか今回も参加される方多いと思うんですけども、それは無理だと思うので、うん、無料のやつもアプリから何でもいいので喋れなくてもまず聞いてみるとか、うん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 、そのが大事かなと思いますね。うん、ただでできるもの本当たくさんあるので、うん、利用しないではないかなと。そうですね、触れる、そうですね、うん、いきなりね、いきなり文法無理だっていう人でも無料だったらなんとなく、うん、やってみようかなっていうこともできると思うので、うん、そうですね。で、まあ、こう質問いくつかいただいてまして、はい、吉田さんが働き始めてからワーホリに参加されたとのことですが、はい、職場を退職するときにためらいはありましたかと。ためらいですか。あれですよね、その時の話を聞いてますもんね。そうですね。そうですね。まあ、その最初の病院の時に関しては全くないですね。もうなんていうのかな、まあ、病院でいろいろ考えてたっていうのもあるんですけど、最初なんか世界一周しようかなとか、ピースボート乗って一周しようかなとかなんか考えたんですけど、幸い僕も周りにワーホリの経験者の方がいて、
その人がもう本当飛行機飛んでどっか飛んでみろっていうふうなことを教えてくれたんですよ。でそこからワーホリについて調べて、あ、じゃあもうここまで行ったらもう行きたい気持ちの方がもう辞める気持ちよりもだんだん断然勝っちゃうので、また職場のね、その辞め方っていうのも大事かと思うんですけど、まあ、今はそれは違うと思うんですけど、別にためらいはなかったです。人生一度きりってたりですけど、はい、英語を学びたいから海外に行こうというかこう思ったんですか？そうですね、その目的としては、そうですね、本当に英語を喋りたい、それだけですね。喋れりたい、喋れるようになりたいっていうだけですね。なんかいろいろ他も考えましたけど、で実際その英語を使ってなんか今後こういうことしてみたいとかってあるんですか？これからですか？はい、やっぱりこう英語を身につける多分理由ってあると思うんですよ。はい、あ、僕だったらその例えば、まあ、タイだったらタイ語とかなのであまり英語使わないんですけど、まあ、そのサイパンの代表のトレーナーとか行くとやっぱりこう、はい、あ、もっと喋れたらちゃんと選手の話とかも聞けるし、あ、はいはい、こうもっとあの言っていることをちゃんとこちらも表現できるな、うん、だからちょっとこう勉強したいな、使わないとな、やっぱそこで思うんですね、いつも、うん、毎回継続して練習したらいいんですけど、でもやっぱりそういったところになった時に、はい、やっぱ英語の学習する必要性っていうのを実感するんですね。うん、はい、で、まあ、今日の質問の方でも、臨床でも、あの、英語対応の患者さんを見る人もいるらしく。あ。で、やっぱりそういう目的が結構あると思うんですけど、はい。藤田さん的にはこの英語を使ってこういうことしてみたいとか。そうですね、あのワーホリに行ってた時っていうのはあのボランティアをしてみたかったのと、あとはこの僕も理学療法士だったので、その現地で、まあ、オーストラリアのクリニックとか働けたら、実際働いてないんですけども働けたらなとか、マッサージのとこで働けたらいいなっていうのはモチベーションの一つとしてやってましたね。でも帰ってきてからはそのもちろんクリニックでの英語の対応もあったんですけども、例えばまあ観光地にちょっと行った時とか電車とかですごい困ってる外国人さんなんかがいると自分から話しかけてみたりとか、うん、なんていうの、人助けが好きって言ったらすごいいい人に見えてしまうかもしれないですけど、まあ、そういうことをしたいなっていう、結構日本に来てる外国人の方も僕が英語勉強し始めたぐらいから増えてきてたので、まあ、日常の生活の中でそういうこともできたらいいかなっていうのはありますね。あとはもちろん旅したい、そのモチベーションはずっとありますね、はいはい、英語できたらもう本当どこでも行けるので、うん、はい、そうですね、なんかの、まあ、その中でもこう質問でもあるんですよ。やっぱりこういろんな国回ってらっしゃるじゃないですか。はい、でその中でこう まあ、この方は PT だからだと思うんですけど、まあ、はい、吉田さんもね PT ですけど、 PT としてまあ、こう働けそうな国ってありました？ですね、アシスタントとして、まあ、いろんな、ね、方が今活躍されてますけど、うん、はい、それを見て、実際その正社員みたいな形で働いてはないですし、そっちの現地での経験っていうのは少ないんですけども、オーストラリアに行って思ったのは、本当にあの小さな開業しているフィジオのクリニックっていうのが本当たくさんあって、オーストラリアは開業権があるので、バイトを僕の知り合いから紹介してもらったこともあって、ちょっとタイミング合わなくていけなかったんですけども、そういうのもあったりとか、自分から飛び込んで、僕の友人、同じようにワーホリに行った PT の友人は、オーストラリアのシドニーだったと思うんですけども、そこのちっちゃいクリニックで訪問リハビリのようなことをしていたっていう話は聞いたので、そういうことから考えるとオーストラリアはすごいやっぱ進んでいるのかなと。で PT のその認知度も高くて、理学療法士ですっていうと本当分かってもらえるんですよね、どういう職業の人かっていうのが。なのでオーストラリアいいかなと思いますね、はい、なるほど。あとこういろいろとお話をしていく中で、まあ例えば臨床に出てて、まあ挨拶であったりとか、まあ、問診とかっていうのは、まあ、やっていく必要が出てくるじゃないですか。はい。ただまあその前に、人とコミュニケーションする上で、英語で
こういうことは喋れといた方がいいよっていうことってあります？こういうことですか？例えば、いろんなお友達がいらっしゃったじゃないですか。はい。で、やはりこう、英語でどうやってコミュニケーション、ファーストコンタクトとか取っていくのかなって思う。あは最初ってことですね。一番最初です。やっぱ距離を詰め方とか。詰め方、そう。あまあ、名前言うとか挨拶っていうのは、本当、でも僕使ってるのは本当中学レベルの英語、How are you とか、そんな感じで、で相手も何回言ってくるので、それにまた返事してっていう感じなんですけど、特段その、まあ、これ喋ろうかなって考えて喋るってことはないんで、今までやってきたことを使ってみて、あ、通じたなっていうその、実感を持ってもらえたらなと思うんで、そういう感じですかね。患者さんとかでもやっぱり、How are you? とかってずっと言ってましたし、Are you okay? とか、本当に簡単な、どこが痛いのみたいなことちょっと聞いたりとか、そういうことありましたけど、で、わからない単語に関しては、後で調べたりとか、いろいろ違う単語をいっぱい持ってきて、つなげてみたいとかってことはしたんですけど、特別、そうですね、どっかかりに関してはそんなに考える必要ないかなとは思います。調べ方ってどうやって調べたりするんですか？調べ方ですか？単語は本当辞書ばっか使ってましたね。はい、まあ最近はちょっと Google でスマホでも調べますけど、全然インターネットでも全然いいかなと思うんですよ。やっぱりその喋るまでの不安とかの方が結構皆さん大きいのかなと思ってて、はい、実際ありましたか？外国の方と喋ることに対する不安とかネガティブ意識っていうのは、最初は本当ビビりまくりっていうか、ただまあ現地住んだのもあるんですけど、住んじゃえばもう、ね、日本語で喋るわけにはいかないので、ひたすら知ってる単語を頭の中で思い浮かべてっていう感じなのでただそれが難しい単語だったかって言ったらそんなことは全くなくて、相手が言っていることと、まあ、身振りを見て学んでいったっていう感じはありますね。結構皆さんこう例えばあの英語を学習する上でこういうこれを学んだらこう言ったら英語が喋れる方法みたいなのがやっぱ、なるの、まあ、はい、簡単に、そうですよね、ただそのツールっていうのはたくさんあるっていうことですかね。そうですね。で、僕もそうなんですけど、いろいろ本当試して、あとはそうですね、ちょっと素直になるっていうのは大事かなと思ってて、素直になる、はい、結構おすすめ、僕もおすすめされたままやってたんですよ、文法書なんかも、で、オールイングリッシュだったので、ちょっとどうかなと思ったんですけど、実際やってみたら全然いけたので、なんかいろいろ、まあ僕以外にもこう YouTuber なんかでもね、たくさん英語の勉強法を紹介している人いると思うので、片っ端から試してみてもいいんじゃないかなと思いますね。やらない人が多いので、やっぱり。なんかやってみるみたいな。やるかやらないかっていうところで、やるとしたら、まあ興味のある分野で、そうですね、まあ、例えばとっつきやすい、ああいった英語の教材を使ってみるっていうところになりますかね。そうですね、まあとりあえずまず本屋に行くとかもうそれぐらいでいいと思うんですよ、英語の文法書コーナーに足を運んでみるとか、ちょっと10分だけいろいろ見てみるとか、それでも英語に触れてることになるんで、YouTube で何か見るでもいいですし、1日1個単語拾ってみるとか。あとはこう、例えばこう、英語を話すっていう時に、まあ、まず自分でこう一人で喋るっていう他に、なんかこう、おすすめな勉強の方法ってありますか？喋ることに関してですか？そうですね。喋ることに関してで言うと、何がいいですかね。まあ、実際は一人で喋ることが多かったんですけど、その一緒に勉強する仲間を見つけたりとか、ツイッターで同じように勉強してる人をフォローして、ちょっとモチベーションにするとか、
結構あの英語に限らず語学学習してる人でツイッター見てる人たくさんいるので、うん、そういう人から情報を得るのも大事かなと思いますね、うん、なんかこうね複数で喋り合うっていうのも一つですよね、うん、そうですね、なんか、はい、1対1ねちょっと恥ずかしかったら、うん、2,3 人とか 4,5 人グループになって話すっていうのも一つかなと思いますね、うんうん、日本人としてもいいと思うんですよ、うんうんうん、全然、うん、やっぱこうネイティブな発音って耳が慣れるっていうじゃないですか、はい、そういったことってやっぱありますか、現地に行って例えば1週間とかオーストラリアに行ってすぐで分かるようになったとかって、はい、そういうのもあるんですか、行って分かるってことですか、その、 あのネイティブな人の発音を聞くことの感じというか、あ、はいはい、あネイティブ、オーストラリアはちょっとこう訛りが強いのであれなんですけど、例えばまあ最近ニュースで見るんだとトランプさんとか、まあ、イギリスの、ね、首相の人とか結構こう、まあ、あの人らはこう前に出る立場なので分かりやすい英語を喋ってるとは思うんですけども、そういう人のも聞いてみるのも結構勉強になるかなと思いますね。全部聞き取るのはもう無理なので、うん、1個でもこう拾ってやろうっていう気持ちで見たりとか、うんうんうん、うん、何かしら意欲は意欲というかそのね一歩本当踏み出せばできるとは思います、うん、はい、結構あの今他のリハビリの、まあ、勉強法、勉強とか、はい、こう忙しくて、なおかつ英語もやっぱりこう勉強していきたい。で、その中で時間がしっかり取れないに、どういうふうに英語を学んだらいいですかっていう声もあるんですが、そこに関して、はいはい、なるほど。僕も学生の時は本当英語の勉強って全然したいけどできない状態が結構あったので、すごい気持ちわかるんですけど、まあ、いつ行きたいかっていう目標を僕もそのワーホリ行くって決めてからやっぱモチベーション上がりましたし、なんか、うん、例えばじゃあ今学生さんだったら、まあ、国家試験通ってから働いてから行くのか、学生のうちにちょっと休学していくのかとかいろいろ選択肢あると思うんですけど、それをなんとなくぼんやり考えてみる、多分不安だと思うので、うん、紙に書いてみたりとか、うん、5年後には行きたいとかって考えてやって、まあ、それだったら別に今そんなに、ね、2時間も3時間もやる必要ないと思うので、うん、1日5分から本当電車の中でラジオ聞くぐらいでいいと思うんで、うん、触れてほしいかなと思いますね、うん、ゼロの人が多いと思うんですよ。あ、意識しなかったらゼロになっちゃうってことですか、うん、そうですね、1日その 0分勉強時間0分って人多いと思うんで、うん、まあ、1分でもほんと5分でも、それをまあ次は10分、15分って増やしてもらって、やっていったらいいかなと思います。こう機会を作るっていうところと習慣化するっていうことに関しては、はい。なんかこう、おすすめというよりは、コツとかっていうのはあるんですか？習慣化するのには、まあ、あの、まずすごいハードルを下げるっていうのは僕は大事かなと思ってて、うん、いきなり、じゃあ、文法書1週間で終わらそうとかそういうのになっちゃうと絶対続かないので、うん、まあ、例えば僕の場合でしたら、文法書始めたのはオーストラリアに行く3ヶ月前ぐらいだったんですよ、うん、あのさっきの赤本なんですけど、それも1日1個って本当決めて実際やってたのは朝の30分ぐらいですかね、うん、ちょっと早起きしてっていうこととか、うんうんうん、まあ、朝苦手だったらまあ夜やるとか、うん、できると思うんで、その時間を本当見つけてほしいかなというふうには思います。うん。うん。で、まあ、今後ね、あの、同じような形で英語学習するにして、はい、その習慣化についてはまた次回のところでお話ししていただけるんですかね。そうですね。あの、英語の習慣化、まあ、英語だけに限らずいろいろ習慣化ってすごい難しいので、ただ一回ついてしまえば、できると思うんですけども、その習慣化に関してなんかまたお話できたらなというふうには思ってます。うん、はい。なんかこう、英語をやっぱりこう、学ぶ上でのコツっていうところが、はい。こう、なんかこう、一言で言うと、こうっていうのが。一言ですか。一言でいいですか？継続です。ああ。うん、で、継続って聞くと難しいの、さっきの習慣化の話にもなっちゃうんですけど、うん、難しいんですよ。うんうんうん、なんで、もうハードルを下げまくる。うんう
もう、なんていうかな。ほんと10秒でもいいんで、英語聞くとか。うん、それを1週間続けてみましょうと。うん、でそれは意外とできるじゃんっていう自分に自信をつけてもらうのが大事かなと思うんで、なんかそのために継続。うんうんうん、やるって決めたらやる。うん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 、別にね、2時間も3時間もやれって言ってるわけじゃないので、うん、ぜひそのちょっと一歩踏み出して継続するっていうのを知ってほしいかなと思います、うん、はい。あ、もう一個ありますね、はい、作業療法士ですと、はい、オーストラリアでは作業療法士の需要もありましたか。作業療法士ですか。作業療法士に関しては、はい、ちょっと実際現場には行ってないんですけれども、見学した時に病院見学で聞いた話だったら OT 室っていうのはすごい広くて、まあ、その、もちろん資格ないと働けないと思うんですけども、そういったところに見学に行ったりっていうのは全然できると思います、うん、公立病院とかすごい大きな病院たくさんあるので、僕は PT さんとお話ししたんですけど、OT 室も本当広くて、なんかいろんな器具とかも置いてあったんで、いけると思いますけど、その開業してるかどうかっていうのはちょっと詳しくは、ちょっと僕は分からないんですけども、OT さん の認知度も高いと思います。まあ、この、まあ、個人名は出しませんが、この質問をいただいた方、はい、作業療法士の方で、まあ、私もオーストラリアで作業療法士として活動している、日本人の作業療法士さんがいまして、うん、はい。PT と OT でいくと、OT の方が圧倒的に、免許の書き換えが簡単だそうです。あ、そうなんですね。ただ、まあ、その時に、やはり、必要になってくるのが語学力。うん、まあ、IELTS っていう語学の、はいはい、IELTS についてちょっと説明してもらっていいですか。IELTS は、イギリスだったと思うんですけど、が出している、まあ、世界共通の英語の資格っていうのがあって、で点数制だったと思うんですけども、なんか IELTS 何点とか5点とか6点とかって、それぞれその分、ライティングとかリスニングスピーキング全部確か見られるスキルで、ただまあそれでしっかり点取れてると、どこでも認めてもらえる資格だったように思います。はい、はい、僕は受けてないんですけど、語学のテストで、まあ、かなり高いレベルじゃないと、うん、免許の書き換えができないっていう国が多いです、はい、アメリカもしかり、ね、はい、マリアもしかり、うん、シンガポールもですかね、はい、なので、まあ、もし例えばで実際作業療法士、そちらの、作業療法のクリニックですねのところでは、作業療法士、日本の作業療法士も欲しいとは言ってるそうなんですが、そうです、はい、やはりそこで大事になってくるのがやっぱ語学力が結局ないと、うん、そこの書き換えのところで大体失敗します。うん、実際理学療法士でも、例えばドイツとかでも、ドイツの語学力でいわばネイティブレベルじゃないと書き換えができませんっていうところが多いです。うん、現地で、はい、もうそうです。あ、そうなんです。うん、出るので結局だから、まあ、ってなった時にやっぱ語学力がないと書き換えができないっていうところが、まあ、大きいのかなと思います。ただ、うん、そういった形でこうイージーに。はい、やってる部分っていうのもあるので、まあ、この方の作業療法士という方のことなので、はい、もしチャレンジしたい方は、そうですね、はい、まあ、ぜひ。そうですね、一応その方にも、まあ、ちょっとまだ日程は決まってないんですが、お話ししていただく予定なので、まだそういう時にもね、細かいところは聞いていただければなと思います。はい。はい、という形で、はい、まあ、今日は吉田さんにお越しいただいて英語の学習法という形でお話ししていただきました、まあ、はい、あ、もう一個ありますね、すいません、ちょっとじゃあ、はい、最後もう一つありますね、はい、PT の方で JICA かワーホリに挑戦したいと思ってます、はい、でまあね、最近 JICA の方もすごく発表していただいてるんですが、うん、吉田さんがワーホリ経験者としてワーホリを選ぶなら、はい、これ、ね、言って、言いづらいんですけど、JICAに負けないワーホリの魅力があれば教えてくださいということです。JICAに負けないワーホリの魅力は。比較がなかなかできないですけどね。はい、そうですね。はい、なので、
まあ、ワーホリでこういう魅力があるよっていうところをお話ししていただけます、うん、はい。ちょっと僕が行ってる時とオーストラリアに限ってなんですけど、ちょっと若干変わってきてはいるって聞いたんですけど、すごい稼げます、ワーホリは。ジャイカはボランティアだと思うんですけど、はい、ワーホリはワーホリのワーはワーキングなので、うん、仕事をできるんですよ、はい、でオーストラリアの場合は最低賃金が15ドルから16ドルなんですね。で、まあ、今ちょっと円高になっちゃってるので、円高オーストラリアドルが70円から75円だったと思うんですけど、あれなんですけど、それでも僕行ってる時で、そうですね、働いて月10万ぐらいは週4で貯めてたんで、うん、すごいそれで稼いで、それでいろいろ回るとか、うんうんうん、結構自由にできるっていうのはワーホリの魅力かなと、うんうんうん、自由さですかね人によると思うんですけどね、やっぱりワーホリ、僕もJICAと悩んだんですよ、うん、最初は。ただまあワーホリの魅力どんどんこう知るにつれてワーホリに行ったっていう形なので、うん、なるほどね。そうですね、自由に仕事をして割と稼げる、うん、なるほど、はいで、やめたけりゃやめれるみたいなうん、そうですね、まあね、はい、この方、まあね、ジャイカかワーホリに挑戦したいと思ってられるので、まあ今まではね、ジャイカというとジャイカでお話ししていただいてた方が多いので、まあこれでね、うん、逆のまあ、違う視点でね、ワーホリの魅力もあり、あとはまあ本人がどちらを選ぶかというところでそうですね、はい、うん、まあすごくいろんな都市に行けたのは良かったですね。あとはオーストラリアいろんな町に、そうですね、うん、それぐらい、はい、それぐらい自由なんですか、ワーホリ。そうですね、別に決められてないので、うんうん、まあなんか外務省の在留届さえ出せば、うんうんうん、いろいろ行けますし、別に旅行行くぐらいだったらいくらでも行けますし。それは週4でバイトする感覚でシフトが決まるんですか、はい、そうですね、基本シフト制で、うんうん、僕行ってたとこは自由だったので、ちょっと1週間休みくださいとか言ったら全然くれて、家族来るんでとか言ってもうできたので、まあ、したいことは本当全部してきたかなっていう感じですね。もしね、うん、ちょっと需要がありましたら、ワーホリについて詳しく語ってもらいましょうか。あ、全然それも話できます。はい。ね、こういった、まあ、どちらかというとね、私たちもまあその可能性としていろいろ情報を知るっていうのも大事だと思うので、まあ、そういった話もしていただけてよかったかなと。はい、あ、まだありますね。はい。はい。英語のレベルを知るためにトイック等は必要だと思いますか？で、自分の実力を知るために、はい、ここ前に何かされましたかと。試験ですか？試験、日本、行く前は、受けてないです。で、トイックなんですけど、例えば日本で就職するとかであれば、全然していて損はないかなと思います。で、あと、まあ、ワーホリとか行くんであれば、その行く前と後でそのレベルが上がったかなっていうのはあるんですけど、うん、トイックに関してはスピーキングは、ね、別になっているので、うん、ちょっとそのレベルに関してはうんっていうところはあるので、特段おすすめはしてません、うん、僕としては、うん、なんか企業に就職したいとかあれば別ですけど、うん、タイでも結構大手の企業とかであれば、まあ、海外に、駐在するならトイック何点以上じゃないとダメとかになるらしいです。ああ、そうで、そういう目安にはなりやすいですね、うん。で、まあ、あとはそうですね、先ほど言ったような免許書き換えのための IL2 とか。そうですね。目的が決まってたらね。そうですね。だから、僕はなかったので、うんうんうん、受けてないですし、今後も別にトイック受けるつもりはないかな。うん、まあ、私も英検12級持ってるんですけど。はいはい。全然すごいですよ。一回も。僕3級しか持ってないから。使ったことがないっていう形なので。はい。なかなかね。このね、質問された方も、うん、例えば、
今後どうするか、どうしたいかっていうことに関よって、ね、まあ、もしかしたら受ける必要がある。受けるでも、はい。それで語学学校も、そのトイック対策してくれるところもあるみたいなので、うんうん、そういう選択肢にもつながりますし、うんうん、ただね、語学学校行くだけでいいんだったら別に違うところも選べますし。はい。うんうん、そうですね。なので、まあ、実際に、まあ、なぜ、その、まあ、例えば、評価ツールといいますか、まあ、試験等を受けるのかっていうところもしっかり明確にしたら、必要かどうかがまたちょっと変わってくる。わかる。はい。なんで、なんで英語を勉強したいかってことですね。まあ、でも、結局、今日のまとめにもなるかもしれませんね。うん。はい。まず、英語を勉強しますか。どうかっていうこと。まあ、そのためなら、まあ、まず一歩、はい。踏み出せるかどうかっていうところですかね。はい。そうですね。うん、はい、ありがとうございました。まあね、いろいろと、はい、相談、質問もいただいたんですが、まあ、またね、今後も、あとで、まあ、そうですね、ちょっと共有しましょうか。消しちゃうかな。実際、また吉田さんの、今度は習慣化についてお話ししていただけるっていう形でよろしいですか。はい、英語はもちろんですけども、まあ、その他にも使えるような習慣化のテクニックみたいなのをお話しできたらなとは思ってます。はい。なので4月27日の今度は9時から、はい、吉田さんにまたお話ししていただくので、もし、そこで、質問したいこととかありましたら、また事前にお答えしていただいて、アンケート、申し込みの方をしていただければと思います。はい。で、まあ、少しね、この私たちのブロードキャストの使い方なんですけど、もし過去の情報が、動画が見たいっていう方では、ここのプログラムのこのバックナンバーを押していただくと、過去に、お話しした動画等が見れるようになってます。で、ただ、まあ、すべてっていうわけではなくて、まあ、一般的に見せてもいいよっていうものしか出してません。もし、まあ、会員制の、セミナー等もしているんですが、そちらはどちらかというと、ここには載せれてないので、またそれはリアルタイムでの視聴に、される方は、また別途、会員登録の方が必要なので、また、よろしくお願いします。で、今後ですね、4月のセミナーなんですが、まあ、今日はね、吉田さんにお話ししていただいた以外にも、まだまだいっぱいあります。例えば、今度は PT の JICA の、先ほどね、比較されたい人はまたもう少し違うエリアの JICA の情報もありますので、またお話聞いていただければと思います。あとは PT だけではなくて、OT、ST のカリブ海エリアの、リハ情報などもお話が聞けますので、またこちらも見てください。で、オンラインビジネスに関してであったり、先ほど言ったオーストラリアで今度は、開業されている、開業じゃないですね、プライベートクリニックで働かれている先生に、こちらでお話をして、久山先生にお話ししていただきますので、まあ、オーストラリアのことをもう少し深く踏み込みたい人は、こちらで見ていただければと思います。あとは、まあ、運動療法のお話であったり、現役のサッカー選手のお招きした、まあ、あとスペインの現状、まあ、スペインにいるサッカー選手なので、スペインの現状とかも話していただきながら、まあ、お話をしていただきたいと思います。あとはそうですね、スポーツパフォーマンスオンラインサミットという形で、まあ、カナダのセラピストやニューヨークで活躍されているセラピストをお招きしたり、あとはスポーツドクターですね。スポーツドクターの、岩本先生などをお招きした、セミナーもやりますので、またこちらの方もよろしくお願いします。まあ、こちらに関しては4月のおすすめセミナーから入っていただくか、トップページに入っていけるので、またそちらの方も、興味のある方は、まあ、ご覧になっていただければと思います。という形で、本日のセミナーを終わりましょうか。はい、吉田さん、何か最後に一言ありますか？そうですね。本当最初の、不安ってみんなあると思うんですね。僕もすごい不安だったんですけども、今日、紹介させてもらったこと一つでも何か、まずもうこれ終わった瞬間試してもらえたらなと、第一歩はそれでもいいと思うので、はい、皆さん頑張りましょう。はい、ありがとうございます。では、吉田先生、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ではまた皆さん、まあ、
あさってとかね、また JICA のお話とかも聞けますので、またそちらの方もよろしくお願いします。本日はありがとうございました。